ありがとうございました。朝礼はそうなんですよね。だから例えば朝礼だと言葉だけ説明すると、朝の集まりですって最初ねおっしゃってたんですけど、その朝礼ってどこでやるのかとか、いつやるのかとか、やっぱりその必ずそのシチュエーションってあるわけですよね。だからそこから説明してあげると外国人の方もイメージしやすいなっていうことで、とても上手でしたね。ありがとうございましたっていうような感じで、言葉の海の今は浅瀬で、今皆さんは、言葉を探していました。次はちょっとぐっと深いところに入りたいと思います。はい、深いですね。今度は裏表反対にしてですね、選ばないで、もう言葉は瞬発力です。どんな言葉が伝わるか伝わらないかっていうのはやっぱりその時その時によって出てきますので、瞬発力を鍛えます。この次はですね、皆さん全員1枚ずつ引いてください。何でもいいです。1枚ずつ引いてください。でカタカナ語の時はカタカナ語をカタカナ語で説明しないでくださいねその説明する言葉が難しかったら意味がないので、はい、皆さん1枚ずつ取りましたか。はい、それではですね、リーダーの右隣の人から、はい、ちょっと今度は説明の練習をしてほしいんですが、ちえさん何番好きですか。数字2番。じゃあ2番の言葉、今度はですね他の方に見せないでその言葉を取って、そうですね、カードを持った方が説明します。難しかったらですね、リーダーと相談しても構いません難しかったらリーダーと相談しても構いません。リーダー見ていいですよ。リーダーと相談しても構いません。そして分かった方はその言葉を言ってみてくださいね。伝わったっていうことになります。それで、3つぐらいね、こうさっきや優しい日本語の講座でやりましたけど、短く3つぐらい何かこうセンテンスを言って教えてあげるっていうのを意識するとできやすい。今何ておっしゃいました？禁止もありますね。禁止も学校にもあります、会社にもあります。していいです、してはいけません。規則でした、規則でした、素晴らしい。どの辺のヒントで分かりましたか？どの辺のヒントで分かりましたか？ああ、そう、規則、規則、規則。うん、なんとなく勘つかみましたよね。私ルールって言われたから、うんうん、ああ、そうかそうか、ルール、ルール分からないあ、じゃあ、当たりというかね、皆さん理解、言い換えができた場合は次の方ちょっとチャレンジして、はい、はい、次の方、次2番できますか。2番ね、はい、おお、ビボン、何時間ピンポン。どの辺で分かりましたか？どの辺の説明で分かりました？見て、見るってことで分かりました。素晴らしい。じゃあ次のお隣の方、はい、どこまで来ました？純先生来ました。おお、すごい、こっちまで来ました。あ、これ、もう一度使えるゴミって、それに多分要求する方がいいと思うんですけど、例えばこのゴミ、どんなゴミがありますか？具体的なゴミを言ってます。お、早かった。
あ、できた、終わった。あ、終わった。退院するの分かりました。退院。分かりました。うん、あ、素晴らしい。じゃあ皆さん一巡したグループありますか？一巡しました。あ、センテンスを言って教えてあげるっていうのを意識するとできやすい。今何ておしまった？あ、禁止もありますね。禁止も学校にもあります、会社にもあります。していいです、してはいけません。規則でした。素晴らしい。どの辺のヒントで分かりましたか？ああ、そうです。規則。なんとなく勘つかみましたよね。私ルールって言われたから。ルール分からない。あ、じゃあ、当たりというかね、皆さん、言い換えができた場合は次の方ちょっとチャレンジして、はい、次の方、2番できますか、ね、はい、おお、ビボン、ナイフピーポン。どの辺で分かりましたか？どの辺の説明で分かりました？見て、見るってことで分かりました。素晴らしい。じゃあ次のお隣の方、はい。どこまで来ました？純粋で行きました。おお、すごい、こっちまで来ました。2番なんですけど。これ、もう一度使えるゴミって、で、次に多分表現する方がいいと思うんですけど、例えばこのゴミ、どんなゴミがありますか？具体的なゴミを言って。お、早かった。できた、終わった。終わった。退院すぐ分かりました。退院。分かりました。素晴らしい。じゃあ皆さん一巡したグループありますか？一巡しました。あ、この説明するっていうことって初めてだと思うんですよね。あまり経験ないですよね。じゃあ佐藤さんからちょっと感想を聞いてよろしいでしょうか。はい、やっぱり説明しようとする言葉がさらに説明が必要なのかなって思うと、頭はこんがらがりますね。そうですね、はい、やっぱりやってみるとなかなか難しいことが分かります。よかったです。はい、ありがとうございました。こちらのリーダーさん、皆さん日本人なので、なんかこうなんとなく分かる状況はあったかなと思って、うんうん、それは相手が多分内国の方だと、うん、その答えでよかったと感じました、うんうん、はい、ありがとうございました。じゃあそちらのテーブルのリーダーお願いします。はい、片仮名語の方が難しいっていう、そもそもが片仮名語のそのワードが、の意味が自分たちがきちんと理解してないから伝えられない、なんか難しいなって思いました、はい、ありがとうございました。ワークショップでよくやるんですけど、例えばライフライン、震災でね、ライフラインが止まったっていう時に、外国人の方にライフライン言っても意味が全然違うんですよね。知恵さん、ライフラインって英語で命綱ですよね。命綱ね、
ですよね。だから私たちはその水道とかガスとか電気止まることをライフラインって言うんですけど、そのままネイティブに伝えるとそういう意味ではなくなるわけなんですよね。ですから必ずしもこの言葉が伝わってるかっていうと、そうじゃないことが多いんですよね。ということで、やっぱり具体的に水が止まります、電気が止まりますっていうようなね話をしてあげないと、そういう情報が届かないっていうね、そういうこともお話ししました。ではですね、皆さん次はですね、いよいよカードの方はですね、このぐらいにしたいと思います。今日はちょっと時間がないですので、じゃあ次はですね、こちらのスクリーンの方をちょっとご確認見てくださいね。はっきり言う、最後まで言う、短く言うということで、これポイント一番どれが大事かっていうと、短く言うなんですね。先ほど吉川さんの講義にもありましたけど、私たちが話す日本語っていうのは、始まってから丸まで相当長い文を喋ってるんですね。でこれを意識してやっぱり切っていかないと聞き取れないっていうのが外国人の方です。で私たちも逆英語もそうですよね。ダーッと聞かれても聞かされても最後の方しか残ってないっていうことはないですか。なので、いかに短く分かりやすく説明するかっていうのがポイントになってきます。ここからがですね、ちょっと、難易度が上がります。このね、美しい松島、観光のメインでもあります、こちらですね、皆様、仁王島コースですね。はい、これですね、私たち日本人にね、ガイドするときは、これで十分説明できると思います。では、どなたかに読んでいただきましょう。あ、じゃあ、和田さん、お願いします。はい。はい、ありがとうございます。すいません、ちょっとね、5時がありましたね。仁王島ですね、仁王島。こちらですね、皆さん、外国人の観光客で説明してみましょうというね、急に難易度が上がるワークショップです。思い出していただきたいのは、ハサミの法則です。この長い文、見てください。丸、最後1個までね、この3行、7行ぐらいでね、喋ってるんですね。まずこれを、ハサミの法則でチョキチョキ切っていってほしいんですね。でこちらのワークショップの紙の方に、実際斜線を入れていただいて、ちょっとこれを短く主語述語主語述語主語述語というように、丸の中に主語と述語が一つずつしかない文になるように切っていってください。これは正解はないので、間違いを恐れずにですね、大胆に切っていってください。どこで切ればいいかなっていうのを相談してもいいですよ、皆さんグループの中で。Yesterday once more.